続いての登場は平安力のゆうあさんといぶきさんです。ゆうあさん、いぶきさん、お願いします。皆様どうぞ大きな拍手でお迎えください。続いてご紹介いたしますお手紙は平安力の渚先生からゆうあさん、いぶきさんへのお手紙でございます。代読させていただきます。ゆうあちゃん、いぶきちゃん、小さな頃から中学生になってもずっと一緒に踊ってくれていて本当にどうもありがとう。あっという間に約5年間が経ちました。最初はミニキッズだった2人もキッズクラスになり、今ではガールズクラスでハードなレッスンも一生懸命頑張ってくれています。なんと2人とも3姉妹の長女さん。主催の渚も同じく3姉妹長女で勝手に運命を感じています。優しくてしっかり者な2人は妹たちだけでなく平安力の子どもたちをリードしてくれる頼りになる存在です。2024年デュオ初挑戦の大会では5位受賞を果たしました。当時からたくさんの練習を共にしぐんぐん成長する2人に驚かされました。今回の演目も2人の意見をもとに頑張ってくれていることを嬉しく思っています。そしてどんな時も2人や平安力を温かくサポートしてくださり寄り添ってくださっているパパママズの存在に心から感謝でいっぱいです。可愛すぎる妹たちもいつもありがとう。今日の特別な舞台が2人や2人を支えてくださっている皆様の最高の瞬間となりますように。ゆうあちゃん、いぶきちゃん、いつもずっとありがとう。大好きだよ。以上、平安力の渚先生からのお手紙でございました。それでは踊っていただきましょう。平安力のゆうあさん、いぶきさんです。皆様どうぞ大きな拍手でお迎えください。
願いします。変ありきのゆうあといぶきです。変ありきは綺麗で新しいスタジオもオープンし、人数が多いのでイベントなどでは迫力があるのが魅力で、大人から子供まで全員仲が良くて楽しいです。今回は私たちのショーを見に来てくれてありがとうございました。ありがとうございます。